ヒロモスです。パース巡り、未来タワー、夜の展望台、恋人たちの聖地、名古屋テレビ塔。新しい中日ビルが見えますね。はい、今回は元テレビ塔、中部電力未来タワーの紹介です。建立70周年、重要文化財に認定されました。東京タワーとの差別化ですかね。銀色塗装です。しかしすごい技術ですよね。タワーのゆるキャラのようです。まさに昭和感。撮った。はい、この中がトリックアート。いいよ、撮ったよ。綺麗ですよね。さて、展望台に向かいましょう。ちなみに壁ありませんよ。吹きさらしです。本日は中部電力未来タワーへご来場いただき誠にありがとうございます。皆様を地上90メートルのスカイデッキへお連れするこのエレベーターは、脱炭素社会実現に向け県内の水力で発電した電気を使っています。中部電力未来タワーは1954年に日本初の集約電波鉄塔として誕生し、2022年に国の重要文化財に指定されました。名古屋の街並みをどうぞお楽しみくださいませ。Welcome to Chubu Electric Power Mirai Tower. This elevator takes you to the sky deck, 90 meters above the ground. In order to realize a carbon-free society, uses electricity generated by hydropower throughout Aichi Prefecture. We will soon be arriving at the sky deck. Sky deck に到着いたします。屋外のスカイバルコニーもぜひご利用ください。到着です。この展望台、スカイデッキの高さは90メートル。こちらは名古屋駅方面です。広小路通り、オアシス21ですね。新しい中日ビルです。階段を上るとスカイバルコニー。ここは高さ100メートル。ガラスはなく吹きさらしです。上を見るとなんかエヴァ。下からピン色だからこそブルーが映える。窓なくて開放感。名古屋駅前の5ビルですね。動画にすれば映る。はい、当然恋人の聖地。
ほんとエヴァーや。妙にこの角度気に入りました。まあつまりゴジラはこれより高い目線だってことです。ありんこともめ。さて下りです。手動だったの、こっちは自動だよ。いやもう怖い。いやもう、おかえりなさいませ。これよりエレベーターは関西川ステーションになります。一回見てみる、明らかに年齢差おかしいですね。やっぱり雰囲気ではない。新設フリータワーとなった中部電力未来タワーは、これからも未来に続く名古屋のシンボルとして皆様に愛されるタワーを目指してまいります。確かに確かに。お待たせいたしました。まもなくタワーステーションになります。タワーステーションにはグッズショップ、景色を楽しめるカフェがございますので、ぜひお立ち寄りくださいませ。お帰りのお客様はエレベーターを運転でございます。ご来場ありがとうございました。 We hope that you enjoyed the view from the sky deck. The elevator will now take you to the tower station on the third floor. Jubu Electric Power Midai Tower is CO2 free. We are now arriving at the tower station. Thank you for visiting Jubu Electric Power Midai Tower. 到着。まあ二度とコラボしないでしょうからね。壊しには来るかもですけど、やっぱり最高です。以上、パース巡り未来タワー夜の展望台、恋人たちの聖地名古屋テレビ塔でした。よろしければいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。ヒロモスです。